その日、男たちは集結した。ブーマーアウトドア、マミー使いクランゲ、そしてぼっちマサル。キャンプの楽しさを実感するために。うわー、いつも YouTube で見てる人がいる。動画 YouTuber を撮ってる人。やばいこれ。奇跡ですよ。何これ。なんかまずい。あれこれ絶対違う。今日はトウモロコシでーす。長野県産のトマト